リベンジマッチ。あれチャプター3からじゃないのと思ったんですが、ですね、実は裏で、あ、ごめんなさい、ブルーホースでございます。本日のバイハザード RE4 をスカルトウェイズやっていこうと思います。で、ちょっとムービーの最中に説明、すいません、ちょっとなんですけれども、たまらんちくしょう、くそあれなんか服装チャイニードレスからこっちにもなってる。やばいやばい、お目目が真っ黒っち。そうでね、裏で果たしてこれ普通にクリアしてってできるのか、要は150万円貯めることができるのかと思って、ちょっと待って、でやったらスタンダード丸2周やってクリアしても、丸2周やったのに全く貯まりませんでしたと。140万くらいでギリ足りなかったというところだったので、このままじゃ今皆さんにねやってたので無理だっていうことが分かったから、とりあえずそれをクリアして、でチャプター1を終わらしてお金貯めて、今チャプター2に今臨んでるという最中でございますので、記念すべき第1号をこいつにぶち込んでやるぜ。やった、こいつ避けやがった、マジかよ。ちょっとそれは聞いてない、終わりということでございました。記念すべき第2発で、ぶちのめすことができたということでね。バン、ウィー。はい。ということで、ここからね、早速チャプター3に入っていきたいと思いますので、本編今からご注目ください。ぜひね、その前にチャンネル登録ボタン、グッドボタンを押していただけたら幸いです。では、一旦、カッツ！ということで、続きやっていきましょうか。はい、ついでに衣装も戻してきました。はい、なんかおかしいな、あの後ろ姿は違うかもしれないな、レオンなのかあれは。まあいずれ出会う時に、正体がわかるでしょう。ということで着地成功。さあ続きからやっていきましょうか。これだったらあれだよね、もう完全にさ、8切れてさ、おぱぱぱーつぺーってなったりするけどね。つまりこれでしょ、パッと当ててるだけでさ、つまり裏つけてないっていうことですよね。え、もう本格的にたまらんチキショーってなるよね。さ、で、なんかロケランをつけてから、いろいろとなんか、おかしくなってしまったのかよくわかんないんですけど、なんかね、残念ながら、制御が効かなくなりました。残念でした。また来てね。テロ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 。あ、こんな感じですね。はい、だいぶスッキリしましたね。武器という武器を売りさばきまくって、それでようやくね、だからペセタ、純粋な現金としては、純粋な現金として貯めることができたのは、まあ、残念ながら80万くらいだったのかな。で、残り60万を武器という武器を売りまくって、まあ、手持ちという手持ちを売りまくった結果手に入りましたっていう、そんな感じだったっていうところですね。いやー、だからお金貯めるの大変だね。だこまめにさ、ナイフとかさ、よくチョキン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 言いながらさ、なんだっけ、補修とかしてたけど、ああいうのやっぱやらない方がよく、もしかしたら良かったのかもしんないよね、ラジバンダリしたんだよねっていう、そんなところかなということで、あ、そっか、こいつをぶち込んだら果たして、メルセデス・ベンツじゃねえや、誰だったっけ、あいつ。メンデスか。メンデスって一体どうなるのかってところだよね。あ、そっか、ここら辺は特になかったかな。よし。じゃあ、カチャポンと開きましょう。はい。オッケー。デュイーン。はい、工場へ向かう。じゃあ、向かいましょう。はい、工場ドッグーこらいそのハゲ頭、さらしてみせよう。てか、なんでそのまま握りつぶして殺そうとしないだろうね。わざわざ追いかけっこ楽しんで。なんだ、ただのド変態か、この野郎。よし、オッケーふんあ、やばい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 、そんなことやってたら、そんなことやってたら。こっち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 。で、裏から回ると、裏からま、あ、来た来た、はちょ、予想外です。まさかの回り込んできやがった、あの野郎。おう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 。そうなったらもうこっちから行くしかないべ。あ、でも意外とあれだな。これで、やっている間に。ふん、もう完全に動きがロケットランチャー、じゃロケットランチャーじゃねえわ。動きが完全にあれだな。チャイランってなってるよね。やばいやばい。これちなみに引っかかる？引っかかるのか？うわ、全然物とも仕上がらねえ。マジかよ、怖っ。よいしょ、おいー、フットビーの。もういっちょ。フットビーの。あ、いてこうなっている間に捕まる、危ねえ。逃げろ。おー、なんかロケットランチャーという無敵の武器を持っているはずなのに、このスリルがたまんねえな。
やっぱりやるよね。ウィーウィー、オッケー。爆風ランプあられちゃん来てる。音だけはすっ、あ、え、あ、違うわ、普通の村人だった。アイテム取りに行こうかな。こっちまで来てる。あ、めっちゃ来てる。ごめんなさい。もう二度とあなたと会いません。さよならバイバイ。いっぜ。え、ドゥイーン。あいつろ、あいつ普通にタイラントより強えぞ。タイラントってさ、一回ほらひるむじゃん。こいつひるみやしね。ひるむってそのなんか落ち着いてさ、ほらあの膝もついてさ、あご主人さんはどうか靴を舐めさせてくださいみたいな状態になるけど、こいつなりやしね。ただよろめくだけ。しかもあのひも型爆弾なんか普通にチュドーンってなるだけで終わるって、どんな破壊力だあいつ。オッケーオッケー、クールな一品手に入れてくるわ。爆風スランプ何も感じないままにいってるっていうね。でこれは一応見ていかなきゃいけないってことですね。本当に綺麗な背中と肩甲骨してるよな。たまらぬ畜生だよな。何回言うんだって話だ。ああそうだ、ここで確かあれだった。クソ垂れてんだった。よいしょ。でも爆風であんまりあれなのでね、吹っ飛ぶだけで大して食らってくれないという。おばばがついに人生のゴールテープを切りました。ついでにジャケットボコボコやろ。もうこうなってもうたかな。意外でえげちゅ。赤ちゃん、そういえばあれだな、全部のそのミッションクリアするやつの中にあれってあったっけ。あれですよ、あれ、あへ、あへ、違う、すべてのトレジャーを取るやつみたいな。そしたら、ほら、中に入ってるさ、なんだっけ、鍵で開けなきゃいけないやつとかも全部さ、その取る対象になってきたりとかするじゃん。ね。しかし、この大男。ここのね、ところのね、音楽超かっこいい。昨日、ウイスキー飲みすぎたわ。ハイボールにしとけばよかった。一緒、炭酸で割ったかどうかの違い、サブマシンガン。これでお金を手に入れまくってね、最終的に何にするかだね。まあ、とりあえずボウガンは別にいらないもんな。爆発物陳列にする必要はないもんね。でもそう考えると、あれか、なんだっけ、ライフルがいいのか。で、3段階にして、で、なんか、キャッキャウフフみたいな、ちょっとやらしいやつを覗きに行くみたいな。ね、ジャキョウトちゃんのおっぱいミミとかさ。そんなことしか考えてない。とんでもない変態やろ。で、まあ私なんですけど。Is this his frequency? Okay! ピピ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 ピ。あは !I'm Ada! じゃあ、Luis! Ada! I'm Luis! Yes, gotcha! I need you to find me! I need you to find me! That's my job! 調子いいですよ。Are you about ready to hand over the Amber? Amber という名の Amber を渡してほしいんだ。There's a big house just outside the village, past the window. はい。You know it? 三層さんね、ちょっと背中がめっちゃかい。背中超かい。And I'll meet you here. I'll be waiting. チャオ。チャオ言わねえのかよ。あ、いいエスター。うわっ、なんか目おかしくない、なんか、エイダの。すごい左目がなんか、アイシャドウ塗りすぎた感じだった。片目だけ地雷メイクみたいな感じになってきて。うぃー、ほんと柄悪いな。足で開けんなよ。ほら、なんか、右左目でほんとおかしくない。ルイスを待たせることに、あ、大丈夫、そんなに待たせない。すみません。おぉ、待たせることになりそう。あ、来た。よいしょ。オッケー、で、次来る。これで吹っ飛んでくれてるかな。吹っ飛んでねえって。ちょ、待って、死刑士。ああ、こういうことが起こるから嫌なんだよね。怖いんだよね。待ち構えてるし、やつ。ほいで、あ、ハンドガン。おお、ちょこういう近距離戦になった時がやべえ。あ、やべ、これ、死ぬ。近距離戦になった時が危ない。危なさすぎる。ということで、飛び越えます。Copy that bitch! Summon a bitch! あ、やべ、旦那殺されて発狂してるババアがいる。You're a tough one. タフワンってことは何？一発やられたけど、生きてるってこと？吹っ飛ばないってこと？立ち上がってるー。グッナイ、まあ、ナイトメアだけどな、多分な。
きっとおそらく間違いなくナイトメアだけども、これあれなのかな、一発閃光弾バーンってでキャーってなってる間に逃げるっていうのが、まあ多分タイムアタックとかやるときのあのショートカッツになって、本当になんか左目がおかしくなってるよね。これあれ元々こうだったっけ、ほらなんか左目やばくない、犯されすぎて半端ねえみたいなことになってるけど、どうさ、おやすみなさいって、自分がおやすみなさいってなってるね。で、おはようございますってなったら、もうあの事後やられちゃったわ、上手だったわよ、意識あったんかいってなってる。このタイムロードの時間、え、何これ、ロード時間がすごいね、よくわかんないんだよね。うん。いや、まあ、すっかりと寒くなってきましたからね。うん。そんな季節でございますが、はい。ということで、キャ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 。よし、オッケー。おはようございます。やっぱ、え、ちょっと待って、なんか目いこう、え、は？目二つない？いろいろなんかバグってる気がするんだけど、俺なんかいじったっけ、イーダのこと。いや、いじってないと思うけどな。ね、あ、スーツはちなみにあのこれは普通のスペシャルコスチュームの方にしてますね。もともとこんなあれだったっけ、悪かったっけ。ね、なんかやっぱタートルネックって女子でも男子でもかっこいいし可愛いしだよね。ニットってぴったりフィットしてていい感じになるんだよね。個人的な好みなんだけどな。Not a liability. And absolutely no use. それに関してはあの G の時に、easy with the threats, Wesker. Just get it done. G の時にあれだよね。もうすでに証明してるからもういらないのかなって思われるんですけど、皆さんどう思われるでしょうか。ここまでしてあれ証明したい理由って何なんだろうな。別に証明しなくてもね。なんだろう、あの雇い主として、お、You're okay. あ、I'm okay. I've been waiting and you stopped coming, right? あ、ごめんね、ちょっとね。Yes.Just had some business to attend to. ちょっとあの一発やってました。I'm on my way now. あ、金がある。See you soon. Ciao. Ciao がチューに聞こえるけど。いや、ごめん。聞こえないな。聞こえない。あのただ単にチューしたそうな顔に見えたってだけで。Ciao, チュー。Yeah. ということで、こっちから来るから、その前にこっちから放っておいたら来るのかな。なんかあったようで。ない。あ、びっくりね。おお、ちょ、びっくりね、ちょっとびっくりした、びっくりした、びっくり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 、もう、近いってばよ。これじゃもう命がいくつだった。あ、おかげさまでルフィが手に入りました。これ、あ、全部回復したのか。じゃあもう、たまかだな。しょぼプロフェッショナルだったら、なんか2、3発ぶち込んだらもう終わりそうな気がするんだもんな。あれ、ここ自体に敵は来たっけ、いたっけ、おったっけ。あ、いたか。いたな。で、まだここでは戦わなくていいや。あ、戦わない。まだ武器商人さんはいいや。次のチャプターお会いしましょう。で、ギャズビコーでやってるから、シュー爆発資産。Here we go! 無視しても大丈夫そう。あ、上。おっそ。やっぱりあれだね、なんかこう、いろんな人の検証動画なんかでも出てた通りで、やっぱ遅いね、ちょっと弾頭がね。上、いる？ああ、目の前から現れた。どっから現れたの？これで終わり？これでさ、ぶちのめすってやっぱりあの、うにゅうにゅの、あの、お目覚めタイムにならなくて済むからすごく楽だよね。なんでこれでこんなあの、スピードが、あ、おぉ、いる？いないか。なんか扉の向こう側で、みたいな。あ、やった。あまりにも回復。あ、ちょ。ごめん。あ、出た、始まった、発作。発作が始まったぞ。よし。ほい。たまらん、畜生。はしごを登るエイダ姉様。お姉様、ま、で、この中にはいなかったよね、たぶん。よし。ガラスが割れる音すらも聞こえないっていうね。よし、じゃあ、ここ降りていって、やっぱ、ロケラン手に入れると、急に、あれだね、イージーモードになって、すごいこう、もう僕はね、もう、できる限りね、あの、危険なことを犯さないでね、安全牌に生きていきたい人間なはずなのに、おお、ちょ、あれババ生きてる、あっ、お前、しばきます。ゼロ距離だったら自分が ぶっ飛ぶから、ちょっと距離開けて発射、まあ、エダネータも発射される方の、私何か申しましたかな。で、溶けてる。
俺たち、私たち、溶けて消えてなくなってる。トゥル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 。この間、会社の人とカラオケに行ったらさ、あの、ラッドウィンクスの、なんか、あの、ウルービトとかさ、あの、なんて、かなたはるかとかさ、そこら辺を歌ってたらさ、なんか全然前世歌いに行かないところが、なんか、あの、こう、あの、なんだろう、こう、置いて歌ってるよな、みたいな感じで言われちゃったので、ね、前回も一発、あの、次回もし行くことがあったら、一発目で全然前世歌ったろうとか。まあ確かにそれはでも俺も思った。なんかこうみんながさ激しめの曲を歌ってるのにさ、なんか一人だけしっとりとした感じの曲を歌ったりとかしてさ、うん。あとなんか歌声がエロいって言われた。どういうこと？エロい歌声ってなんだろうな。セクシーって言いたいの？セクシーって、セクシーな歌声もよくわかんないけどな。どうなったエロい歌声っていうのが、なんか誰かいるのかな？どういう人にこう例えていったらいいのかっていうのがあれだけど。いるのかどうか。あのね、近づかれる前にね、攻撃をこっちから仕掛けとかすると、やばいんですよ。やられちゃうんだよ。声が聞こえない。で、家畜という家畜がもうすでにやられちゃってるってところかな。あれ、こっちの方にいなかったっけ？いねえのか。ういー、よいしょと。ウィン。ペンダントが砕け散ってなくてよかったぜ、ベイベー！オッケー。よかったな、原型が。あれ首ごと吹っ飛んでやがる。ざまあ見さらせい。今まで私のことを散々苦しめてきた罰よ。ああ、血と骨が全てなくなって。てか、そもそも元が人間だからさ。え、ああ、もうびっくりした。この枝がもう敵かと思ったわ。背中、そして背中がかゆい。そう、なんか、ね、普通に考えるとさ、もともとが骨とかなんだからさ。虫がいるからって言ってさ、こう溶けてなくなるってどういうことよってなるよね。まあまあ、普通に考えると、あの、ゲームのシステム上、残念ながらってところがあるのかもしれないけどね。うん。ゲームのシステム上だったら仕方がない。さあ、この、心持たない回復薬2丁でなんとかなるものだろうか。なんとかしてみせよう、泣かぬなら。あ、おとときすごい行った。で、あ、ここでセットポイントね。よし、買っちゃうんですけど、OK で、もうここ戻ってこれないはずだから、アイテムは全部取り切ったと。オッケー。じゃあ、あとはデルラゴちゃんと、デッツルだけど、もう沈んでるー。トックの塔に沈んどるー。ちなみにさ、こっちから、パート1の時は、あの、弾がもったいなかったからできなかったけど、あ、やっぱただの飾りか、あいつら。全くあれだね、ただの映像になっちゃってるから無駄なんだな、これな。ほら、すげえ、無敵ガナーって。もうガナーズ、無敵ガナーズやな。ガナーズの人、あ、今ちょっと、目の前、あ、ちょっとめくれ上がったぞ。これストッキングいらないな、ノーストッキングできないかな。ノースト、ノースト。モンストみたいになってるけど。ね。来た。あー、いいやつだ。俺やで。でん、でれれん、でれれん、でげでん、でげでん。待たせましたな、お嬢さん。私と一緒に踊りませんか？まあ、秒で終わるんだけどさ。すげえ枝の嫌そうな顔。この時にこうくるって回っちゃってさ、衣装がべっちょべちょになるのって、枝嫌がらないのかな？やっぱ目おかしいよね。何が起こったかわかんないけど、とりあえずそのまま倒れてみせましょう。ジュエー。私にもください、その爆発物。私にも発射してください。ああ、そっちじゃないんです。そっちの小さいの玉じゃなくて大きいのが欲しい。大きくて硬くて太くてたくましいのが欲しい。ジュエー。 Sweet dreams. Sweet dreams. いい夢見ろよってことですね。ということで、あのシーンに繋がってますね。はい。ということで、ジャケットレスにしてみました。なんか、あれだね、ルイスの顔も変か？よう、すごいな。こんなところで、よう、ピンヒールで来れるもんやな。ガテンが言った。なぜおかしくなってたのか。本編の方でジルにしてたからだ。今だから顔がジルになってる。ジルのチャイナドレスもやべえな。これがこれでエロいな。
We get you out of here when you deliver the amber. No amber. だから目がさっきからイカれてたんだな。今イカれてたって言い方もあれなんだけどさ。Such a stinker. まあ、かわいい畜生たまらんっていうところには変わりがないんだけどさ。まあ、僕はどっちかというとジル派だからね。I'll go get it now. いやーすげえなー。やっぱもっと。でももっとあれなんだな。そうか、まあ、同じエンジンの中でやってるからってところなのかもしれないですね。体型はどっちかっていうとジルに近いもんな、こんだけのおっぱいの大きさだったらね。はい、じゃあチャプター3ちょうどいいところまで来ましたのでエンドになりましたから一旦この辺りでね終了とさせていただきたいというふうに思います。ということで次回ねチャプター4白編から始めてまいりましょう。次回パートもぜひお楽しみいただけたら幸いです。チャンネル登録ボタン、グッドボタンもよろしく。ではまた会いましょう。チャオ。